じゃあ天草の天然鯛と手前が花わさびの塩漬けになってます。はい。じゃあ一緒に召し上がっていただいて。部位が違うんですか？部位は最初に奥の一切れだけ尻尾の先を切ってるんですけど、あとはお腹ですね。はい。3.3 キロですけど。いただきます。個人的に食感があるのが好きなので。すごいなんかしなやかですね。やっぱ油が入ってるからですね、芯まで。九州渡りガニしかいないですね。そうですね。もう渡りガニのなんていうか仲間っていうか、はい、いいですね。渡りガニって言いますか？います。います。そうですか。一応います。そうですか。じゃあ食べられる感じですか？そうですか。例えば香箱とかだと外子がプチプチの飛び込みたいです。あれ卵ですよ。で内子が中です。ちょっと硬い。そうで産卵したらあれがまた上に行って外側に行ってまた粒々がなってるんですね。そういう感じですよね。だからこれがまだ内子の状態ってことですね。内子の状態ですね。そうですね。沸いたものに塩とかも入れずにカニ入れて8分であと揚げてしてるぐらいですかね。ちょっと半熟そうですね。もう普通にボコボコやるんですか？やってます。で8分中心が最後に火が通るんで全然ボソボソしないから。そうですね。水分が少し残ってる方が好きなので個人的にこれでも生だとちょっとですねギリギリのところでちょっと塩も入れずに塩入れてないですね。なんかもうこの方が水分出ないかなと思って。ベベさんもカニ福井なんで。そうですね。温度めっちゃそうですか。湯がき僕はもうお客様来てから湯がくですね。湯がきたてをもうすぐ目の前で出していいですよ。あったかくて。そうですよ。でちょうど常温に戻るぐらいで熱いのが冷めるぐらいがそうですね。ちょうど甘みが出てエビとかですね。美味しいです。さっきの冷めても美味しいカニって物がいいのか、なんかそのカニになんか仕込みとかがなんかある。もう物もあるんじゃないですかね。本田さんのカニはやっぱしっとりしてるんですよね。渡りガニって結構なんですかベタってしますよね。そうフォルムがそんなに身が手足短いからほとんどね手足の身そうですね。あんまりないですね。可食部があんまりないイメージがある。株の部分ですかね。そうです。とハサミのつながり。先生、熊本のタチウオを今日おかきで揚げてます。天草じゃないですけど南の海ですね。鹿児島寄りの芦北ということですね。すごい繊細ですね。身質がいいですね。繊細。フライじゃなくておかきで揚げてるのってなんか理由あるんですか？中の水分が抜けないとか、余分揚げおかきなんで余分な油を吸わないし。今日天草で取れた横浜マグロのお腹のところをですね、軽く漬けでやってます。西日本は横輪っていうんですか？メジとか、あと引っ提げとかいうところもあるんですよ。引っ提げですよね。そうですね。まだ弾力があるっていうか、なんで結構みずみずしい感じなので。5キロですか？いや、これは 9.2 キロでしたね。これで渋い口。これで4分の1です。で、今お出したこう音の部分一番いいと思います。ありがとうございます。でもメジって毎年食べれるじゃないですか、この時期。そういうのって制限とかされてないんですか？されてます。決まってます。漁獲量が僕なんかは完全養殖を作ってるので、積極的には取らない。定置に入った分だけとか、釣りも多分長崎とかしかしないじゃないですか。釣りはね。天草のマナガツオ。塩屋さんが作ったお皿でやってます。天草のマナガツオ。
そうですね、20キロぐらいの。うわでもですね、ここが腹びれなんで、ここだけ一緒にすることができるんですよ。はなんで、変えるあっさりした笛と、この腹びれと、一緒にできると、結構いいバランスというか。楽しみです。柑橘をで宮崎のレモン、レモン天草もこの間まで出てたんですけど、ちょっとしないの。うわもう触った段階でも油が生姜時に発電したんですそれと、はい、それは中に小ネギそうですはい。うわもうフォルムがやばすぎますねこれ。これ赤ですか紫ですか？これ紫は5月ぐらいで一回終わるので、で8月ぐらいから赤海。お二人はもう絶対マストですか？ウニは。そうですね、もう同じので必ずやっぱ切れないようにはしてます、九州ってでも赤か紫はですよね。そうですね、バフはないですどっちかと紫が立って始めてシェアさんも出すっすもんねウニ。ウニを出しますね。だからまあ天草の赤ウニとか、まあ、紫終わったらもうそれなければもう豊洲から、車エビさん、有明町。甘いですね。やっぱ温度が落ちるときが確かに熱々っていうよりちょっと常温に戻ってきてる感じの温度。ですかね。こうなんか下がるときが一番いい。冷凍でいいやつ。してるんで、わらでそうですね。笑いだと殺菌作用もですね強いんで、わらで炙って2日置くんですか？置くっていうか意図的にしてるわけでもない、もう次の日から使っていきますけど。金曜日にいただいてきた。お腹のところにすげえ。そうです。
さん今日お出汁はこれはあ、今日タイの骨でタイやってます。はい。僕は青さ、ちょっと今生の青さ出てる。わネギも青さも美味しい。海苔もまた歯切れがいいですね。あ、そうですね。熊本、まあ、前回お出してる熊本の河内町の塩屋というところの。卵美味しいです。あ、あれだそう。今日はタイっておっしゃいましたけど、日によって変えるんですか？あ、そうですね。日によって、まあ、甘鯛とか、なんかヒラメとスズキでやるとちょっと粘りが足りなくて、なんかこっちあんまり膨らまなかったので、今は甘鯛か、その脂の乗ったカンパチとか、クエとかで卵やるんですか？でやってますね。珍しい。見たことない。ありがとうございます。まあ、元からですね、使って余ったものとか白身とか、今の時期の鯛は。じゃあシザこれですね。そのまますごい凄まじいこれが。うわすげえ。タイは今日はたまたま今日仕入れたから今日のトロスじゃないですか。はい。置いたりもするんですか、寝かせて。あ、いや、あんまやらないですか。明日は握りのみでしか、おつまみは今日締めた白身はそうですね、ヒラメの今日締めたものしか使ってないです。あ、そうですね。この、まあ、僕はこう怒った感じがないと、まあ個人的にですね、はい、このみずみずしい感じが個人的に美味しい。この食感、はい、美味しいです。はい。うわちょっとフォルムがやばすぎますねこれ。釣り味。もうずっとうちは、はい、同じ方の釣りですね。専属の漁師さん。そうですね。その本田屋さん、魚屋さんの専属の。じゃあシザいやこれですね。そのまますごい凄まじいフォルムだ。仕込みです。こんだけ集められてやっぱ、いや今日の味ですよねこれ。今日の味です。同じ味です。かなりブリブリっすね。そうですね。今日の味は結構かなりスポーティーなタイプの、すごい筋肉質な。そうですね。まあ小ぶりなんですけど、体高があって、
上から見た時も厚みもあってで皮が薄い感じなんですね、これだといいっていうか、まあ、それを選んでいただいたので。これ神山草って言って、神山草の岩島って言って地図見ていただくと、そこで投げ網で取ってるお花が多分これ小肌ですか？いや、イワシですよ、イワシです。ですよねこれっていうぐらいなんかちょっと違うっすね、小肌これ。そうですね、まあなんかあんまり水分抜いてないのでですかね。見た目以上に厚みを感じる。あ、そうですね、うち縦状で塩水で締めるんで。ちょっと部分によってはまだコリッとしてるところがギリ。そうですね、なんかこう普通に入れてるっていうか少しイカの感じ好きなんで。美味しいです。みずみずしさありますね、中村さんのお好き。夜は金土のみで、で日曜火曜水曜がお昼のみ。なんでですか？なんでそんな変則的な。こういう感じにやるそうですね、昼夜そうですね、まあ、月木はちょっと天草の日なんで休んで天草の日っていうどういうことだ？天草に行くってことですか？そうです。はい。まあ今もその週に3回か4回行ってるんですけど、やっぱ遠いですよね。そうですね。まあこう例えば穴子がすごいいいのが入った時、穴子はやっぱ休みの日曜日にしかできないので、仕込みで間に合わないです。ここ早くても1時ぐらいにしか帰ってこれないので、なんでいい魚を逃さないように月木。すごい美味しかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。